江ノ島号をご利用のお客様のご利用として、一番ホームの電車、ロマンスカーではありませんが、各江ノ島まで出店いたします。特急券をお持ちのお客様は、この後、一番ホーム、準備整いましたら扉を開きますので、そちらへご乗車ください。では、この後の各駅停車、片瀬江ノ島駅は、各駅停車47分の発車です。通常通り6両目線の駅に停まります。ホームの中ほどでお待ちください。東京ロマンスカー、片瀬江ノ島駅をご利用のお客様には